あ、明豊右だって。明豊ハムだよね、知ってる？あ、知ってる知ってる、うん、すんげー道です。すんごいよ、国道256号。あと4キロぐらいなんだけどね、郡上までは。そうぐにゃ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 って言って、すごい道です。すごいよね。そのボンゴのカーブがさ、曲がらないよね。ハンドルも切れないしな。大変な。降りてきた？降りてきたよ。ようやく。すげえ道よ。すごい道だった。ね。強烈です。降りたらくっそ暑いじゃんか。やばい。久々来たな、郡上。5、6年ぶりじゃない？そうだね。もっとぶりかな。ここはさ、郡上踊りって言ってさ、うん、徹夜踊りが有名なんだよね。へー。盆の頃とその前から始まるんだけど、うん、本当に朝まで踊るの。何回か行ったけどね。へー。めちゃくちゃ楽しいよ。これはどっち？これね、まっすぐでちょっと行ったら左、右に入る。街中にね、駐車場があるから、本当のど真ん中に、うんうん、結構行った。お腹も減ったけどな、なんか食べないとね。そうだね、うん、あ、やっぱ雰囲気あるね。あるね。久々来ると、いやでもやっぱいいな、郡上八幡は。あ、水の町って感じだよね。いっぱい水路があってさ、うん、うわーすごいじゃん、この辺。そうそう、この感じいいよね。すごい、結構好きだな。来ちゃったよ。何が？ちょっと雪が。本当？うん、どこに？背の木が。ああ。風鈴が鳴ってる。郡上踊りって書いてある。そうでしょ、うんうん。この目の前が駐車場だね。あら、いっぱいか？ここ？うん。到着です。場内の案内表示に従ってご利用ください。この目の前も飛び込むところじゃん、これ。そうなの？そうそう、これ確かそう。すごいいいところにあるね、駐車場が。わあ、まだ飛び込んでいいんだ。いやすごいじゃん、これ行っていいんだって。いやお、今も行っていいんだって。結構高いじゃん。で、このさ、ここの上から飛び込めるからさ、このこっからここに立ってね、子供たちは。ジャンプじゃん。不慣れな人は飛び込まないでって言うから、地元の人はいいんだね。すごいなぁ、めちゃくちゃ綺麗。ここを飛び降りるんだって、みんな。結構高いよ。下に降りれるから行ってみます。あ、涼しい。
あ、見どころはあれだね、水の小道だね、やっぱり谷中水の小道、伊川小道だよね。うん、ここら辺、そうそうそう、ね、らしいよ。伊川小道するここだから見て、ここの谷中の水の小道見て、うん、この川渡って戻ってくる感じかな。うん、はい。ちょっと木の先温泉に似てるかな。伊川小道、わあ雰囲気あるな、行ってみよう。わあ水がめちゃくちゃ綺麗。あ、すごい、本当に泳いでる。見えるかなこれ。ね、あ、すごい。すごい、なんか新しいお店がいっぱいできてるのかな。めちゃくちゃおしゃれ。葬儀水、
面白かったね。面白かった。やっぱすごいね、水の街って感じで。そうそう、ね、あんな水路にアユとかが泳いでんだもん。ああ、すごいよね。うん、すごいすごい。よっぽど水が綺麗なんだね。そうでしょ。なんかこの岩から染み出てくるんだって、2年かけて。だからろ過されてるのと一緒だからさ。ああ、なるほど、うん、よし、では行きましょう。はい。ここにさ、あゆ屋さんがあるんだけど、どうしようっていう。ない。あ、この黄色いの。これでしょ？うん。やってないか。やってるじゃん。あゆ買ってきてよ。うん。横止めれるのかな。これ駐車場かな。アユが帰ったからもう一回駐車場に戻る。うん、美味しそうなアユがね。うん、食べました。といえばもうあるのかな、養殖かな、ちょっとよくわかんないね。ちょっとよくわからない ね。でもいいじゃん、美味しそうだよ。いいよ、いただきます。どうぞどうぞ。やっぱアユうまい。あ、うまいな。最高。最高。みんなうまい。めちゃくちゃうまい。前もこんな川だしさ。ね。やっぱ川の近くだとちょっと涼しいね、風も。美味しいよね、あゆ。なんかさ、うん、塩焼きって夏ばっか食べるじゃん。あ、まあそうだね。でも夏にいいかも、本当に。ああ、塩分取れるし。塩分取れるし、美味しいし。ね。さあさあ、高山に向かいましょう。向かいましょう。何キロ ?68 キロの1時間16分。ああ。バンマあるな、70キロぐらいあるんだ。結構遠いね。ここの道をね、60キロ行くんだ。まっすぐ60キロ先を見るんだってすごいねそしたらほぼ高山に着く。ああ、いいじゃん、うん、お、ついに交差点60キロ走った。60キロ走った。ようやくね、右折、うん、もう高山で、あ、高山まであと8キロ。ああ、近いじゃん。あれ、松本っていうのが出てきた、ね、だからこれずっと平湯行って松本だ。158号だから、あの上高地の道でしょ。そうなんだ、うん。これ後ろ行ったら東海北陸道のさ、うん、日高読みかな、高山かな、ちょっと地下忘れちゃったけど、うんうん、だいぶ入ってきましたよね、いつもの見慣れたところに。あと 1.5 キロだって。丸脇まで。そう、丸脇、うん、わざわざ高山に来たのは肉を買いに来ただけだよね。そうで、夕飯はバーベキュー。そうね、いいよね、うん、安いんだよな、丸脇丸脇安いんだよ、とにかく。前もいっぱい歩いてるから古い町並みはいいか。まあ、いいかな、うん、なんか陣屋だかなんかがあったじゃん。あ、そうだ ね、あれだけ入ってみる、うん、入ってみてもいいね。せっかくだからね、うん、入ったことないからさ。ないない、うん、ここ左
左だって。あと2分で着く 500m、はい、あこれ行ってもう左側にあるんじゃない。なんか陣屋がさ早く終わっちゃいそうだから先に行っとこっか。あ、そうする。うん、普通はお肉屋なんかずっとやってるだろう。そうだね。ね、 140m で右なんだけどね、はい、これの突き当たりぐらいだよね。あ、なんか駐車場探さないと。そうだね、うん、とりあえずまだ空いてるか前見てさ、うん、駐車場を見つけてから考えましょう。ちょっとまだやってそうだね。どう？高山神社とまだ入れる。料金が440円。ムッキウサギの釘かこし。へー、これはここにある。今度はオンクラ。オンクラはこれまたすごい大きい。すごいね、もう外国の人だらけだね。外国の人ばっかりでさ、ね、やっぱりもう旅行者がね、かなり多いと思う、ね、今日平日だけど、これ週末はすごいだろうね。では、丸脇に行って、うん、買い物。もうそこら辺だと思うんだよな、確か。左に曲がってここだよね、うん。さあ、行ってみる。行ってみよう。左じゃないよ、右だよ。こっちね。左はレストラン。レストランもでも安いんだろうな。そう、そうなのかな。英語飛騨牛ロース2480円、一人前。英語飛騨牛赤身、牛赤身1480円。
すき焼きとかしゃぶしゃぶとかもあるんだ。はい、買いましたよ。買いました。保冷剤入れてもらっちゃったから見えません。本当だ。グラム950円のステーキ。おい、いいね。高山でお肉も買えたから。そうだね。どうしよう、今日平湯ぐらいまで行くか、うん、平湯か、もうその先のあれだね、阿保峠か、うん、無料の方通って、うん、上高地の道通って、うん、松本の手前まで行っちゃってもいいな、今日中に。あ、それでもいいね。あの道の駅あるもんね、あそこ、うん、28キロ、平湯まで28キロです、はい、お、もうちょっとじゃない。平湯の方に来ました。だよね、うん、やっぱすごいな、この道はぐにゃぐにゃで、ね、結構ハードだよね。でもこの先もっとハードな峠道がありますから。それは長野県に入るには。それはトンネルを蹴散るからでしょ。しょうがないよね。800円ぐらいすんだもん。意外と高いんだよね。800円ぐらいすんだもんな、あのちょっと10分ぐらいで。そうなので、上越えてたら15分ぐらいしか変わらないからさ、ね、冬は嫌だけど、で冬は通れないのか、全然行けるもんな、道もそんな細くないし、うん、ちょっとあの寸志300円のさ、うん、温泉ついてたら入っていこうかな、うん、いいよね、うん、え、桜咲いてるじゃん。え桜だよね。桜だった。ほらほらほら、え、満開じゃん。桜だよ。まだ桜だよ。すごいな。そんなことあんだ。すごいじゃん。あ、ここ標高1300もあるんだって。意外と高い、うん、確かにちょっと寒くなってきたもん、うんうん、下はあんな30度だったけど。どこだ、ここら辺、ここら辺なんだけど。あ、車もいっぱいいる。ほんと、うん、ここだ、ほんとだね、うん、行ってみよう。あれ、どれだ、お風呂。小銭ちょうだい。あ、すごい、水場所。すごい ね、 ね、まだなんか寒いんだね。あ、最高だったな。いや、よいしょ。綺麗だな、なんか。では、これをこっちなんです。右なんです。右なんです。で、峠を越えていくと。はい。あー、やっぱ気持ちいいな、ここ。鉄がすごいもんな。すごい鉄だよね。ね、お、やばいぞ。冬季閉鎖中、え、通行止め、まだ大丈夫だよね。え、いけるよね。もうゴールデンウィーク過ぎてんだもんね。まだ雪があんの。あ、閉まってんじゃん。え、いつから通れるのこれ。まだ雪があるってこと。いや、それはないだろうけど、なんて書いてある。冬季閉鎖中、5月の31だって。おお、すごいな。はい、戻りましょう。今日は、じゃあ、やばいじゃん。しょうがないからお金払わないと向こうに行けません。はい、さあ、行きましょうか。高級道路。しょうがないね。しょうがない、長野県に帰れないもんね。これ通らないよね。ま、戻れば帰れるよ。高山に行って、うん、そこから木曽の方に多分抜ける道があるから、うん、ちょっと遠いけど、ここに行って海田高原の方からまた、ちょっと大変でしょ。それはちょっと大変だね。なあ、だったらここのお金払った方が良くないですか。いいでしょう。結論です。
残念。こんな5月末まで空いてないんだね。もうとっくに空いてるかなと思ったけど、知らなかったな。結構長い間空かないんだ。本当にびっくり。間違えて ETC 行かないでよ。どこだ。左左左、一番左、ここでいいの。うん、投げるやつかな、お金。生産、ここか。自動だね、人がいないんだな。寄らないと届かないぞ。790円、カードで行って。カードでいいの。うん、すごいじゃん。では行きましょう。夏に通ることになるとはな。冬ならまだしもね。本当だよね。まあいいじゃん、ピュッと行けて快適だから。60キロだって。あー出た。おー、やっぱ早いな、ピュッと。あれもう一個あるじゃん。もう終わり。3個もあんのか。もう終わりだよ、ここで。ほら、あー本当だ。あ、神子ちょっと山見えてんだ。長野県に帰ってきました。はい、からのトンネルが怖いよね。あー、この先ね。うん、もう今さ、この時間はないか。でも、もう今上高地オープンしてさ、うん、バスもバンバン通り始めてるからね。まあ、この時間はもういないんじゃない、さすがに。いい、あれ閉まってるじゃん。あれなんで。時間が過ぎたからじゃない。夜は通れないんだ。空いてる時間が決まってんのか。時々はみ出てくるし、はみ出てくるというか、はみ出ないと通れないとかあるからさ。うん、ね、そうだね。トラック通れないんだ ね。待ってたもん今。待ってた。待ってたけど入ってっちゃったけど、いいのかな。ね、おわ。ゲレゲレ。左当たりそうだったよ今。左上でしょ。なあ。うわ。すごいね。ギリギリだったよ。なあ。今やっぱバスより大きいのか、背が高いのか、バスより。あれだ、丸くなっちゃってるからね。丸くなってるからさ、上の端が当たっちゃうんだ。さあ、そろそろ道の駅じゃない。あ、今日のゴールです。はい、ました。ここです。はい、もう一個だよ。でした。はい、到着。ご苦労。では夕飯タイムです。はい、お腹減ったな。お腹すいたね。ここにありますよ、お肉とかが。あれ、ちょっと失礼。よいしょ。サラダのなんかこのわさび菜も買ったんだけど、こんばんは。じゃん、飛騨牛ももステーキ。いいね。いいね。最高でしょうよこれな。うん、ステーキ丼でいい。もうご飯炊けたからさ、多分、うん、多分大丈夫。大丈夫。いいね。もう切っとくね。うん、これ青森で買ったやつだよ。おお、いっぱいあったもんね。まだ使い切れないよね。すごいよね。牛脂もらい忘れたね。うん、そういえば。そういえばね。ね。もう先にご飯入れとこう。うん、できた1枚目どうだ。あ、いいんじゃない。どう。おお、柔らかいね。やべ、なんか焦げた方がパリッとして美味しいかなと思って。黙々だな、ね、車の中がな。もういいか、こっちも。はい、おう、やべ、忙しい。最後の1枚。あ、ニンニクが焦げてた。そういうこと。だからニンニクが悪さしやがった。焦げになっちゃった。えらいことなった。いや、でもいいよ。どう。もういいね。はい、贅沢。これちょっと多いかな。サンキュー。でお醤油で。醤油でいいよね。醤油でいいよ。じゃあもう食べちゃってよ。かけちゃっていい。うん、俺のはいいよ。あ、そう。
どうぞ。じゃあいただきます。早速すごい煙だったな、ね、換気は終わりました。はい、いただきます。はい、溶ける、すごい最高。うん、うん、おいしい。やばいな、この贅沢は。ねえ、うん、でもこれでさ、いくらだった？3000円ちょっとだったんじゃないかな。うん、3562円。3000、まあ4000弱でしょ。いいよね、うん、この量だよ、うん、400g ぐらいあんだもんね。贅沢すぎるね。すごいよな、こんな。なあ、こんなだよ、とろけるよ。こんなのです。よっしゃ、届きます。うん、柔らかいな、ね、かい、うまいな、うまい、うまい、うん、うん、うまい、最高。